柏祭りでの柏踊りパレード、柏踊りとは千葉県柏市で踊られている踊りである。柏踊り自体は1971年に作られたものである。柏市内では夏場を中心に各地で踊られており、柏祭りでは柏踊りパレードで柏踊りと講述する京北音頭が踊られている。このほか柏市内の盆踊りや小学校の運動会などでも、 カシワ踊り、京北温度の両方が踊られている。カシワ祭りでは、カシワ踊りコンテストも行われていて、市内の百貨店、町内会、学校、姉妹都市であるただ町などのチームが参加している。近年では、1971年制作当時、そのままの踊り方で踊る、伝統カシワ踊り部門と、女踊りの変形版である、男踊りやチーム独自のアレンジで踊る、 創作歌詞は踊り部門に分かれている。歌詞は踊りパレードなどで踊りを披露する場合は、2番の歌詞で、紅れないのたすきに貴、気郷傘と歌われている通り、気郷傘をつけて踊る。歌詞は市では1959年に作られた、京北温度があり、南春尾によって歌われていた。1971年に、歌詞は商業祭りを開催することになり、新たな歌詞は市の温度として、 柏踊りが作られることになった。そこで地元柏市で発行している柏市民新聞が一般に歌詞を募集したところ多数の応募があった。しかしそこから一つには絞りきれず3人を入選として3人の入選作の歌詞をつなぎ合わせる形で作られた。そして第1回の柏商業祭りで披露された。歌は作曲を担当した 市川昭介が当時専属であったキングレコードに所属する演歌歌手で当時はまだ無名に近かった大月宮子が担当した。2013年には柏踊りをアップテンポにした上で柏市立柏高等学校吹奏楽部演奏によるニュー柏踊りが制作された。ニュー柏踊りについては2013年から2016年までは 市内小学校限定のコンテストで実施され、各校オリジナルの振り付けや衣装で踊っていた。2017年以降も私立柏の演奏の曲目としては行われているが、柏祭りでのコンテストは廃止された。ありがとうございます。